いつもご視聴いただきありがとうございます。夜景団チャンネルの福本です。夜景団チャンネル、今日はね、これアメリカに来てるんですけどね、純喫茶アメリカの数々の名物メニュー、その中からお持ち帰りしてないビューカツ丼を今回持って帰るのにタッパを持参しました。通常は持ち帰りませんので店舗でぜひ食べてください。でね、これに入れましたビューカツ丼、家持って帰ります。夜景団チャンネル、はい、家到着しました。結構慎重に持って帰ってきたつもりなんですけども、どうなってるでしょうか。中身ちゃんとね、袋に入れて、まあ見ていただいたら分かるんですけど、アメリカンさんの包装までしてくれてはるんですよね。ねえ、じゃあちょっと開けていきたいと思いますね。楽しみですね。はい、ではオープンします。あ、ちょっとやっぱ揺れたな。タッパが大きすぎた。レンズが蒸気で曇ってます。ちょっと拭きましょうか。はい、タッパがね、やっぱ大きすぎたんですよね。夜景団チャンネル、いただきます。早速、もうね、かれこれもう二十歳ぐらいの時から通ってるんで、美味しいんですよこのビーフカツ丼が。これ食べた後にこのホットケーキとホット飲むのが定番でね、私の。はい、店舗で食べたらね、ものすごいですよこの素晴らしさ。いただきますね。めちゃめちゃうまい。やっぱりこれや、これ最高。本当無理なこと言ってタッパに入れてもらって、最初で最後です。これはもうやってもらえません。どうしても皆さんにこの紹介したくて、アメリカのこの存在は有名なんですけども、ビーフカツ丼が純喫茶にあるとはこうなかなか気づかないんちゃうかと、まあ今回動画撮ってるんですけど、カツサンド、カツカレー、ビューフカツ、そしてこのビューフカツ丼なんですよね。はい、で冒頭の映像でもあったプリンもめっちゃ美味しいんですよ。こうも持ち帰りでこうお土産でプリンとかね、もう絶対買ってるんですけどね、喫茶店やからそんなん当たり前やみたいなね声も聞こえてきそうですけども、もう一味も二味も違った味わいなんですよねこれね。どうしてこんなに褒めるかというとですね、僕はアメリカンの大ファンなんですよ、これが。はい。だからこう、なんていうんですかね、忖度なしで、この店内の電飾がこの雰囲気が昔のまま綺麗に使用されているのでね、そんなも魅力ですよね。入り口のシャンデリアとかも圧巻ですよ、あれ。吹き抜けの。はい。スタッフさんの対応もさらっとしててね、なんかさりげないんですよね。なんか、すべてがいいお店です。まあ、結局、ビューカツ丼の話、めちゃめちゃ少なめなんですけどね。お店の話が中心になってますけども。はい。まあ、過去のアメリカはね、もちろんタバコを吸えて、競馬の予想とかしながら、まあ、土日とか、こう、アイスコーヒーを飲みながら、こう、競馬にね、思いを馳せる全力を注ぐ男たちが溜まっていたんですけどね。もう今はね、そんな姿はもちろん全く見られません。はい。こうインスタ映えとかね、こう写真とか撮ってね、本当にこう、純喫茶アメリカン、美味しいコーヒーをメインに営業してくれてます。まあ友達と話したりの利用とか、ホットケーキだけを食べに来たりとか。まあ時には飲みに行った帰りに、普通ラーメンとか食べるんですけど、ここによってホットケーキ食べて締めとかね。そんなまあ利用の仕方をしておりますね。まあ周りもね、割と喫茶店っていう喫茶店がね、この辺
少ないんですよ。昔はあったんですけどね、まあ、需要っていうのがこうだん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 こうカフェに移行していって、でなんかちょっとこういう昔のゴージャス的な感じでコーヒー飲めてホットケーキ食べれて時にはビフカツ丼みたいなのが食べれる喫茶店っていう自体が少ないので、非常に珍しいんじゃないかと。知っておられる方はね、知る人ぞ知るで、知っているとは思うんですけど、このビフカツ丼に至っては多分知らないんじゃないかと、今回、動画を、緊急動画ではないんですけどね、アップしてみました。はい。ちょっとね、こう、ちょっと頑張って、何ですかね、美味しいものをこう皆さんに紹介しようと思うんですけど、やっぱりそのグルメ系 YouTuber の方がね、あ、落ちました。これ3秒ルールで。まあ3秒ルールも何もないんですけどね、家だから。言うてもね。グルメ系 YouTuber の方多いんでね、やっぱり知ってますよね、よく。思いますね。だから結局、まあ、よく見てた結構西成の、萩の茶屋あたりの今池とかの、センベロシリーズですね。やっぱり人気ですよね。関西からじゃなくて全国からね、飛んできたりとかするんで。まあ私の場合は、ちょっとね、こう、大阪府とか、市内だけにとどまらずいろんなところ行ってまだその YouTube を撮りに来てないっていうお店にまあご連絡させていただいて、でご協力のもと撮影させていただいてるんですけど、まあね、こうちょっとちょけたみたいな編集してますけどもね、こうなんか普通に撮ってたらこうなかなか伝わらんぞと、はい、最近そういうのは思って、こういろんな撮り方してます。ごちそうさまでした。チャンネル登録よろしくお願いします。本日もご視聴いただきありがとうございました。よろしければ高評価並びにチャンネル登録お願いします。夜景団チャンネルでした。